まあ常識的にね、まともな動物園は、例えば挨拶ができる、ね、職員同士のコミュニケーションもしっかり図れる、お客さんに対してのね、礼儀もあってしっかりと対応もできる。で、かつね、清掃とかね、まあ、仕事の、進み具合も他の人より勝っている。しかしながら動物とのね、まあ、相性が悪いとか、まあ、例えばチンパンジーを飼育しててね、チンパンジーの性格が悪くなってくるとかね、その人がいくら立派な人、優れている人であってもね、動物がね、ストレス受けたり性格が悪くなっていくっていうのがね、分かれば早急にね、その担当者を変えるっていうのが当たり前の、動物園なんですけれども、ここはねやりません。自分から辞退してね、離れていった人はいますよ。太郎がかわいそうだってことここはこうやってストレスを与えながらゴリ押しでやりつつ、まあ例えばお客さんからは今何やってるんですかとか、今日はカバが出ませんねとかね、カバ怪我してますけどって言えばね、お客さんがわからないように都合のいいね、回答をします。都合のいい回答。もうね、一番最悪なパターンですよね。はい。そういうことでね、こういう悲しいことがずっと起きてます。良い飼育員以降ね。良い飼育員はね、もう4、5年ね、こういったことはないようにね、努めてきましたよ。で、かつね、太郎のね、性格もね、良くしていきました。今見てください。悲惨な状況ですよ。はい、公務員全員撤退と、公益財団法人化に向けて頑張っていきましょう。福岡市役所はね、もう早急に動いてください。もうこのね、太郎だけをね、ターゲットで私はもうピックアップしてあげてますけどね、これから来る象とかもね、彼よりでかいですよ、体が。象も同じことを繰り返しますよ。以上です。